リアルな武術って見えない速さじゃないですか、うんうん、その見えない一振りだったり、うん、見えない一突きだったり、うん、だけど縦の方は、はい、その地味だとか、はい、やりたいことは分かるんだって言われるタイプの映像じゃないですか正直言って。でもそれ言って多分結構そんな話聞かれたと思うんですけど、言ったっていうことはそいつ気づいてるよねっていう話であって、気づいてない人は多分何も言わないし分かんないと思うんですよ。そのまま額面通り受け取っていっちゃうんで、だから何かが伝わってるのは間違いなくて、それは、うん、一つの方法だし、もう何でも AI だったり、うん、CG だったりっていう時代に、はい、あえてアナログでしかも、うん、本当のリアルですよね、はい、リアルな部分をこう表現する、うん、できたっていう意味ではものすごい成功したものではないのかなと思います、うん、ありがとうございます。でもある程度ピンチの後のチャンスじゃないけれど、はい、そこで入れ替えて行くぞっていう、はい、あそこからの展開ですよね、うん、それって撮る側にも責任が結構あります。撮ってて分かるんですけれど、ごめんって言っちゃうパターンだったりすることが結構あって、こうスピード感だったり迫力っていうのを演出できたら多分映像的には勝ちなのかな。まあ武器が強いとは言い切れないですよね。あとはじゃあ中に入る、中に入る、とにかく中に入っていくっていうことが先決ですよ。そのナイフ持ったやつだったり刃物持ったやつだったり棒持ったやつに対してこう引いていくとずっと追っかけられて終わるので中に入っちゃう。そしたら勝機が見つかってくる。その中に入るためのメンタルを先生がおっしゃってるように鍛えないと、そのビビっちゃう人もいればバーって上がっちゃう人もいればっていう、それを常に平坦に置いて冷静にスッと入れるっていう感覚を鍛えるのが多分今先生が出られるようなトレーニングなんだろうな。そういうと本当にさ、まあ、本当に残っている空手の可能性というんですかね、そういうものをこうやって伺いながら、まあ、自分の空手で追いかけながら、はい、まあ、でも今現状の一番の興味の立ち位置は、まあ、それが例えばこう何っていう方々が見えるじゃないですか、うん、でもそういう方々にも有益なんだと、やってくだされば必ず有益なんだというところに自分は武道を持っていきたいなと思うんですね。なんかこうやっぱ武道がこう一部のすごく遠い人たちにこうされているのはもったいなすぎて、なんかもっとこう下ろしてくる、いや身近に、はい、身近に下ろしてきて武道のメソッドがこう生かされるような、まあ見当てる夢ですけど、まあなんかこういろんな方々が有益だねっていうムーブメントをこう起こしていけるといいなっていうふうにこう思ってるんですね。まあ日常、はい、それはもう普通に、それはもう普通に武道武術だよっていう感覚なんじゃないかなと思うんですけど、私もそれは感じますね。それはビジネスシーンでも役に立つとか、あるいはまあ親子関係だったりとか、対人関係っていうものに役に立つ、それこそその距離感の取り方、はい、そうですね、相手にガッと入るのか、あるいは引いて構えるのかっていう距離感だったり、あるいは握手一つとっても、今日先生優しい握手していただきましたけど、いやいやこちらこそ、そういったようなものの使い方とかって、ま、日常の中で絶対できるし、有利に働くとは思うんですよ。ですよね。それがこう一般広く一般にこうその効用を知られてないじゃないですか、とりあえずそこがもどかしいなと思うことが、武道を愛してる者としてこうもっとこう広く普遍性を持ってこう広がることで、まあこう達人はまあそこからまた生まれる可能性も高くなると思うんですが、まあそれよりももっと広く一般に武道というものが認知されて、いわゆる価値っていうんでしょうかね、そうすると世界に誇れるまた文化として、まあ、日本はいわゆる武道が浸透しているから、まあ、ちょっとこういう言い方なんですけど、舐められないというか、ね、そういう意味での舐められないというか、武道グレートっていう
今や空手の型の世界だったりとか、うん、組手の世界っていうか、いわゆる伝統系のやつって、はい、日本よりも海外の方が元の状態に近いことをやってると思うんですよ。そうですか。日本の方が割とちょっと遅れてる気は、そうですか、遅れてるっていうか変化させすぎちゃって、あオリジナルの部分が少なかったりとか。先生は海外もじゃあ、いや行ったりはしないですよ。海外の人とやり取りとかしながら話を、あの全然しゃべれないんですけれど、 Google 翻訳でフランス語とかでやり取りするんですけど、話してると、あれこの人たち昔の教え守ってるんだ。あそう、ただ残念なのは変な言い方ですけど DNA にないので、彼はだから分かってはいるけどできないんですよ。あそうです。日本人は分かってるのにやらないんですよ。あ分かってるのにやらないと、そう分かっててもできないの違い。あそうですか。だから多分素質は全ての日本で生まれて日本の歴史を背負ってきた人の中にはあるはずなんで、それこそ掘り起こしたけれど多分目覚めてくる、眠ってしまっているものが、ね、目覚めてくるんじゃないかなとは思うんですけど、そこが全てのこう子供たちが大勢いますけど、ね、なんですかね、根底的にまだ大日本武徳会とかあった頃とかはどうしてこう天下布武をしようとしたのかというか、そういう武道を奨励をしようとしたかっていうことの本当の深いところの意味っていうのは、おそらくこうそれがこうもっと一般化した時に、まあ、いわゆる作法であるとかそういうことの型から流れ込んでくる日本人 DNA とおっしゃいましたけど、それを失わないためだったんじゃないかなという思いをよく、だからちゃんと型にはめると教わってなかったことも、もうたい焼きのように、それは無個性という意味ではなくて中身がのたい焼きですけど、きちっとやっぱりこうなってくるんですね。こう説教するよりも型にはめろっていうか、そうすると型にから流れ込んでくるものって俺たちのこう無力を埋めてくれるんだなっていう、わーわーはい、はい、例えば引力に対してこう脊髄神経がこうピッと善じゃないですけど、はい、こう なれば勝手に脳はそこにこう反応していくんだなってありますね、いうことありますよね、はい、それにこうゾクッとしてやっぱこれで広めないからダメだよねっていう、はい、空手ってすごい一言で言うと簡単なのかもしれないですけれど、歴史も長ければ、うん、辿ってきた経緯っていうのがもちろん先生ごとに違うし、多種多様に流派が多いっていうこともそうなんだけど、はい、その突き詰めるものっていうのが皆さんあって研究されて、で発展していって、で今に至ってますけれど、時代時代でも変化しながらこう練っていくものがこうあって、良くもなったり悪くもなったりしながらだけれど、でも常に時代に沿った形の空手っていうのが残っていってるじゃないですか、はいはいはい、そういう意味では面白いなとは思うんですよね。原型の魅力っていうのもありますし、近代のスポーツに即したもの、あるいは日常の生活に即した空手っていうものも興味はありますし、ただ自分で好きなのは古いやつですよね、はいはいはい、オリジナリティに近い、いわゆる原理主義的な感じが割と好きで、痛めるだけじゃなくて治せるし、はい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 、養えるし、はいはいはい、理屈理論、と中国の技術がこう、混ざって、抽出されて洗練されて今に至るみたいな、そういう歴史も調べれば調べるほど面白いですし、空手の映画は撮ってみたいですよね。あできたらちょっと時代を遡った、その時代劇的な部分っていうのが撮れたらなっていつも思うんですよね。先生ならではの作品になられるでしょうね。そうしなんですよね。先ほどおっしゃられてましたけど、それは撮る側のっていうところも、ね、先生がこう心得られておられれば、こう引っ張り出すのもまたあれでしょうし、そうですね、ね、プロデューサーもやられ、監督もやられるっていう感じですね。楽器はもうしましたし、なかなか、ね、面白いんですけどね、脳内にあるものが絵になっていくという、はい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 、撮ってる時なんか目の前に自分がイメージしたものの立体物がそのままありますから、面白いって思いますしね。あ
監督はこれだからやめられないとね、皆さんおっしゃられますよね。職業監督だったらね、キャスティングできないじゃないですか、はい、だけど自分の作品で自分で出資するので、はい、自由自在で、しかも本書きの時点で当て書きするんですよ、うん、この人にやってもらおうっていう、はいはいはい、じゃあもう本当にもうそのまんまの声になっちゃうので、すっごい面白いんですよね。うーん、監督ならではの楽しみ、楽しいですね。途中で絶対嫌になるんですけど、ね、もう二度とやるかって思うんですけど、終わって公開したらまた撮りたいなって思うんですよね。本当監督が一度やったらやめられないっていうからな、ね、役者も一緒だけどね、うん、役者もそうですね。リアルな武術って、うん、見えない速さじゃないですか、うんうん、その見えない一振りだったり、うん、見えない一突きだったり、はい、だけど縦の方は見せる一突きなので、うん、見えないとダメなんですよ、はいはい、極端にやったら それこそ、ね、マスクつけてヒーローものなんかだったら、うん、こうやってあげるじゃないですか、脇開きまくって、はいはいはい、全然話にならないんですけど、うん、っていうようなことをしないと、うん、打ったように見えない、はいはいはい、っていう、うん、その部分をやる、うん、ただやってて分かったのは、でも武術的技術は絶対必要ってことが分かりました、うん、なるほど。なんでかって言ったら、ね、人間の体は使ってることなので、うん、見せるにしてもやってることは、表現してることは剣術なり、うん、突出だったり、はい、を見せてるわけなんで、うん、そっち知らないとやっぱり演技できないんですよね、うん、だから結果どっちも必要よねっていうところへは行ってはいるんですけれど、ただお芝居なので、はい、痛さだったりとか、うん、一振りするにも何の心のもない一振りなのか、うん、敵を攻めのっていうのか、うん、あるいはもうこの人を切らなければその後がないとか、いろんなものが良くない方に振る、だから心を鬼にして切るとかの表情が作れるかっていうところになってきてて、うん、それが出せないようでは縦にもならなくて、はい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 、よくいいんですよ、正直な話、その履歴書に盾とかアクションとかって書いてこられる方いるんですけど、はい、じゃあ表現してみてっていうと、うん、なんかこう型的なことをやったりとか、うん、バババンって決めて、うん、でパーンって見え切ったりとかするんですけど、うん、それもアクションじゃないんだって言うんですよね、うん、お父さんが子供の頭カーンってやるけど、自分の子供の頭を叩く悲しさっていうのがどっかにあるわけじゃないですか、腹立つってガツンってやるけど、やってもたっていう、そのそこが盾なので、そこができるかどうかっていう、それはやっぱりお芝居が生きてくるところにあって、それができないと結果伝わらないじゃないですか。そのトラバスでも自分の妻を殺されたことへの怒りの復讐だけど、ただ単純に怒りで拳を振るわけではなく、いろんなものがないまぜになった感情で打つじゃないですか最後、だからそこができ表現できたか、あるいはそれをカメラに収めれたかっていうところなのかなっていう気がして、でまあカメラ大切よねって、ね、画角っていうのが、そうですね、確かに照明ですよね、こう自然照明で表現できるのか、あるいはわざと陰影をつけるのかとかっていうところですよね。下からレフ当てるのかとか上から当てるのかでも変わっちゃうし、でもそれが作品に出来上がってスクリーンにこう見えると、こう総力でこうやったものを見るのって、それぞれの立場でものすごい幸せな時間ですよね。楽しいですね。ただ編集中は、編集中はあれっていうのがいっぱいあります。あ、そうですか。あれ撮ってなかったっけとか、そうか、なんでこの照明これなんとか、あ、そういうのがですか、チェック中に分かるんですよ。そうするとね、ものすごい心の葛藤が始まるんです。自分の中でそれを納得させないといけないので、納得しきれんかった場合はそのシーンなくなったりします。ボコーンって
ちょっとつながり悪いけど抜くかっつったら、ああそうですかそういう編集もねあるんですよね。まあ面白いですけどね。編集の練習を散々させられた時はずっとやって忘れるんですよね時間を、うん、ここはこうだ、ここはコンマ2秒短くしてくださいとか、ここは色黒くしてから薄くしてくださいとかっていうのが、で気がついたら4時なんですけど、しかも月曜日の朝とかで7時に起きないといけないっていうことはとか、実質寝れるのは2時間あるかないかだなとか、いやでもそれすら考えようによっては武術なのかな。その全てを熱い方